だらしないな。ほらが相手だ。行くぞ。無駄な抵抗。おめえはおら。ほらが相手だ。おめえはオラに勝てねえ。おめえはオラに勝てねえ。オラの全力だ。何このフリーザが。負けるわけにはいかん。任せておけ。負けるわけにはいかん。お前はここで終わりだ。だらしないな。任せてもらおう。その私が見せてやるぞ。俺もちゃんと腕を上げ。貴様が誰であって。やるしかねえか。行くぞ。どうやってか。逃がさないよ。何をジロジロ。こいつからに。サイヤ人は戦闘種族だ。父さん、どうしてもやるんだな。恐怖のショーを始めようか。裏へ。よし。